ということね。はい、質問ですね。リクエストが質問で来たんですよ。質問があったということなので、じゃあちょっと一個ずつ言ってきます。はい、はい、まず1個目は、魅力的な人がなぜ脱原発なのかという質問ですね。右翼的な人が脱原発の人もいるだろうし、原発推進の人もいるだろうし、左翼的な人で脱原発もいるだろうし、原発推進の人もいるだろうと思うんですが、だからまあ別に右翼だから脱原発というのが何かの必然性があるかと言われたら別に、ないと思います。それはだって、左翼の原発推進派がいたって、いいわけですから。だからまあ何ですかね、少なくとも、まあ原発は、まあ、一応右翼的な答えを言えば国益に反するとかですね、それから国民益に反するとか、そういう理屈になりますけど、右翼だからという理由であればそういうことですよね。要するに原子力村というのが要するに利権で原発を動かそうとしていると、それに反対するということが、まあ、主な理由です。もちろん危険だからというのもありますけど、というこんなんでいいんでしょうか。いや、十分だと思います。そうですか。なんか見てる人がまた質問があるのはまた聞きますよね、はい、じゃあ次の質問です。在特会をどう思いますかっていう質問。在特会をどう思うか、まあけしからんとか言ったらつまらないんで、一点評価することがあるとすれば、それは自分たちの政治的な意見をちゃんと外で発言しているという点ですよね。それがヘイトスピーチという形をとっているから、それがいいことかどうかと言われたら、悪いことだということなんですが、悪いことだと思いますが、何かこう政治とかについて、意見があって、それを外で訴えるという点ですね。だから在特会に対して、そういう意味では僕は在特会に対してはほんのわずかですが志を同じくするという気持ちはあります。だからその在特会でも出張はめちゃくちゃだし、ハイトスピーチとかやってるわけだから、この在特会の愛情をどうやって表すかと言われたら、しばき隊なりクラックなりに参加してですね、在特会に対して罵声を浴びせ続ける、これが僕にとっての在特会に対する愛情であると、こういうふうに思っております。なるほど。ただし偉そうなこと言いましたが、2回しか参加したことはないです。なるほど、分かりました。じゃあ次に行きます。次の質問は、はい、右翼的な人の中に原発推進の人が多くいるけれど、このような人をどういうふうに思っているのかという質問が来ております。基本的に原発を動かすか動かさないかというのは政策の問題ですから、さっき喋ってましたけど、よっぽど何かの理由があり、それこそそれがですね、やらないと、国家100年の経営でですね、日本が立ち行かなくなるとかですね、だからそういうのっぴきならない理由があって、ただし原発がめちゃくちゃリスクが大きいわけですから、それに対するリスクヘッジもちゃんとやってというふうな形の原発容認派であれば、別に、議論して、原発を、なるほどそういう必要だというそういう意見もあるのかなというふうには考えるかもしれません。ただ現在そんな人に出会ったことはないですけど、という感じです。何でしたか、なんかあんまりまともに答えてないです、ね、原発推進の人が多いけど、どういうふうに思っているのか、あとそれからですね、原発推進であれば少なくとも右翼をあんまり名乗らないでほしい、っていうか右翼っていうとやっぱ保守と比べて反体制じゃないですか、やっぱり、割と反体制的なニュアンスが強くなるので、僕原発を容認する、いや原発は容認してもいいんだけど、今の原子力行政を容認して反体制であるというのはほとんど信じられないですね。つまり今原子力村っていうものがを認めてるわけでしょ。そうですね。なんだかんだ言っても今の再稼働の流れを認めるってことは、だから僕が言うのは本当の真の原発推進派であれば原発は半永久的に動かさなきゃいけないはずだから、こんなデタラメな原発再稼働っていうのは認めるべきではないですよね。
推進派の方が認めるべきではないですよね。もっとまともな避難計画なり、準備なり、そして規制委員会にまともな権限を与えた上で、そしてまともな人選をした上で再稼働しなければ、もう今度事故起こったら原発絶対動かせませんと思います。まあ、以上で質問が終わりたんですけども、あの最後の魅力的な人の中に、原発推進の人が多くいるけどっていうこの質問ですけども、あの私ちょっと補足しますとね、はい、例えばあのこの九州電力で言えば、あの株式総会とかあると、あの魅力の外政者が来て、はい、そのなんていうかな、原発反対する人に罵声を浴びせるという、そういう光景があるので、それを見てる人が、あ、じゃあ魅力的な人は原発推進じゃないかと思っている人が多くいるのではないかなというふうに思います。それはですね、あのやっぱり取り込まれちゃってるんですよ、魅力。だから魅力運動っていうか、その、まあある人はですね、ある左翼の思想家っていうか批評家はですね、プロ市民に対してプロ国民という言葉を言ってるんですけども、まあ、だからある意味プロ国民化してるんですよね、右翼団体が。あのそれはプロ国民化してもいいんですけど、やっぱりあの物を考えてない、それからやっぱり完全にその権力に取り込まれている、あるいは経済に、財界に取り込まれているっていうふうなことだと思います。残念ですね。それはここで声を上げられているという何かきっかけがあったんでしょうか。いや、もともとはですね、この前に、キリシャイという運動がありますよね。で、そこに参加してた人の一人が、まあ、その後もずっと残って抗議活動を一人でやってたわけですよ。で、それに、まあ、僕が加わったということで、でそれで、一緒にやるようになって、じゃあ何かやろうかと、立ち上げようかということで、まあ、僕がたまたま右的な考えの持ち主だったから、あの、それと僕がですね、去年、針谷大輔さん、右から考える脱原発デモっていうのを、まあ、ずっと東京でやってらっしゃる方なんですが、この、まあ、統一戦線義勇軍っていう新右翼の団体の議長されてる方ですけれども、京都でですね、このデモがあったんです。でそのデモに僕参加したんですよ。で、そのデモで非常にこう感銘を受けたというか、普通のやっぱりデモとは違うというか、普通の脱原発デモと明らかに違うんですよね。歩きながらやる凱旋というか、そして凱旋シュプレヒコール、凱旋シュプレヒコールというふうな感じでやってたんで、いわゆるコールですね、原発いらないとかいうふうな感じではなかったんですよね。で、あ、これすげえなと思って、だったら、もし自分がこの福岡で、運動をやるのであれば、このスタイルを真似しようというふうに思って、で、こんな感じでやるようになったということですね。経緯はそんな感じです。ですから、右から考える脱原発デモのシュプレヒコールとか実はパクリなんですなるほど、はい。じゃあ、これから見てる人に何かメッセージがあれば。こんな少人数のなんかわけのわからない活動をですね、見ていただいて、しかも温かい言葉で応援をしていただいて本当にありがとうございます。今後もですね、やっていきますので、ぜひ、多分これ見ている方はどっかで必ず何か、どっかで何かやっていらっしゃる方が多いと思うんですけれども、お互いにですね、もう思想心情を超えてですね、政府がめちゃくちゃなことをやろうとしているわけですから、これについてですね、一緒に戦いたいと、一緒に団結して戦いたいと思います。お互いに頑張りましょう。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。恥ずかしいですね。例えば来週はどうやら針谷さんがこの場所に来られるらしいです、皆さん、という話なんですが、なんか用事があるんですよね。なんか分かんないですけど、もし来られると楽しみですね。楽しみですね。楽しみですし、けど、
リアさんもお忙しい方なんで、ひょっとしたら、まあ、やっぱり無理だったということになる可能性もあるし、まあ、来られたら嬉しいなという考えです。考え、なんて言うんですかね、感無量ですね。はい、どうもありがとうございました。皆さん、ご覧いただきありがとうございました。これで中継終わります。